フェローズは有限会社シムラが展開する日本の老舗アメリカンカジュアルブランド。ストーミーブルーは1992年にジーンズやウエスタンシャツなどを中心とするワークウェア及びウエスタンウェアを製造するブランドとして誕生した。ストーミーブルーのマスコットキャラクタージゴ君は以前にも存在していたが正式に命名されたのは1998年である。 2009年3月、ストーミーブルーのジーンズはすべて廃止、フェローズ名のバッファロー法ンデニムに一新された。CC マスターズとは、コンバットクロージングマスターズの略であり、フェローズのミリタリーウェアを総括するブランド。1927年、アメリカで生まれたラッキーフェローがエースパイロットとして、コリアングーに参戦した頃をイメージした。バンブルビーは、 フェローズのモーターサイクルウェアを総括するブランド。いつの時代か、どこかのレーストラックに集まる、人々のモータースポーツシーンをテーマに、二輪四輪、問わずモータースポーツを楽しめるウェアを製造するため、2002年に誕生した。バンブルビーとは、丸花鉢のことで、雑音やうるさいといった意味もある。マヒマヒライダーは、フェローズのハワイアンシャツ、サーフィンウェアを総括するブランド。 ありがとうございます。